こちらで花火を見ることはできません。はい、下ってください。こちらで立ち見できません。はい、こちら下がってください。花火
まずあれ近かったよ。これ何ここのさやつ光んないとダメなの？光らないモード使えない。踏みたいの？知らない。